次、横浜スタッシンカル横浜ベイホテル東京さんトレインシミュレータールームおおすごい終点の駅なんでやっぱりこうえ？音つけて？はい。来ましたよ。パンプグラフもしっかりつけてます。どれぐらいの感じなんでしょうか？おお、すごい。綺麗に決まったよ。ですね。鉄道デビューの西井月です。今日はですね、一本動画を撮っていくんですけれども、おい、さてさて、ここですよ。今日はちょっとどこにいると思いますか、スタッフ。え、ここ、横浜ベイホテル東急さん来ております。おお、すごい。なんと、はい、横浜ベイホテル東急さん、はい、トレインシミュレータールーム東急電鉄勝負。すごい。なんとトレインシミュレータールーム今日ね体験させていただけるということで、本物のね、はい、マスコを準備してるみたいです。めちゃくちゃ楽しみです。ちょっとね、ホテルの方で今日は来ていただいてます。ちょっとご説明をよろしくお願いします。この場どうぞ。皆さんこんにちは、西田さん、いらっしゃいませ。川村さんで、はい、ございます。お願いします。今日よろしくお願いいたします。いやいやいや、私ホームページだけで見て非常に興奮しているわけですけども、もう実際のシミュレーター、はい、マスコン、使ってたやつですね、はい、どういった形式のものが多いんですか。はい、それはお部屋に行ってからのお楽しみなんですけれども。じゃあそうしましょうか、はい、お部屋に行ってどういったものが置いてるかって見てびっくりみたいなことも、いやでも確かに置いてるってことですか。トレインシミュレータールームということなんで楽しみですね。どうなんですか、やっぱり人気がたくさんで、はい、これなんですか。おかげさまで夏休み中は連日満室ということになります。夏休み中連日満室。私シミュレーターももちろん楽しみなんですけども、このホテルの宿泊も楽しみということで、宿泊、それからお食事の方も、はい、ね、スペシャルな、そういう特別仕様になってますからね、そちらも見ての楽しみ。なんか聞いた話では、はい、川村さん、私のことを常に知っていただいてるので、ちゃんとしてます。ちゃんと。今日取材決まった時、西上さんいらっしゃる。よし。ありがとうございます。いや、私ももうめちゃくちゃ楽しいです。もう。じゃあ今日も行きましょう。元気に出発進行。めちゃくちゃ綺麗ですよね。シミュレーターももちろん楽しみないけど、はい、ホテルが、ホテルでテンション泊まったことある？こんな、いや、ないですよ、初めてですよ。トレインシミュレータールームを一つ。そういう言い方。マクドやないねんか。どうしますね。高級感。こんなの初めてですよ。高級感。語彙力がない。はい、どうも、はい、失礼します。すいません。はい、どうしましょう。お願いいたします。お部屋は何万か決まってるんですか。もう決まってます。あ、本当ですか。はい、あんま言わない方がいいですか。あ、もう言ったら分かりますんで。あ、本当ですか。僕の、はい、じゃあもうついていくだけということで。こちらに自動運転のちょっとこの辺奥の方見てたらなんかちょっと様子もおかしくない。おっ、待って言っちゃった。ちょっとほら、はい、見て、ほら、なんか文字見て、おー、そんなにちょっとちょっと他のワクワクが始まってるわけですね。
なるほど。はい、はい、はい、ちょっと行きましょうか。はい、行きましょう。すごい。360度と言っていいほど、このいやグッズというかですね、東急電鉄作りのお部屋どこ見ても東急を感じられるというトレインルーム、まさにトレインルームですね。うわこれはすごいここの本ってこれほらちょっと古いあの歴史ある旧五線とかですかね、はい、青ガエルでした。あ、ね、昔あの渋谷にあの駅にね、あ降りてた、今秋田の方に、あ大館にね、はいはいはい、あの八甲のふるさとに帰ってると、はい、私勉強してきましたそうこういうのとかあったり、あれあこれももう古いやつですよね。そうすると、はい、あそっか、所属されると実物、あ当時使ってたものと、実際に電車に貼り付けたと思う。うわすごい。そしてこれがほら、あっ、見て、ハンドル型の、ブレーキハンドル型のオープナーですね。あの、はい、そうですね。ペットボトルを。はい。いいですね。で、ことは、はい、この、はい、今、入れちゃいました。ウェルカムドリンク。これをオープナーで開けていくということですね。あ、どうぞね。じゃあ、これが、ウェルカムドリンク、せっかくなんで、じゃあ、いただきまして。はい、あ、ちょっと待って、こういう小ネタもね、ほら。すごい。消毒ジェルって愛媛版。すごいですか、これ。え、手洗い。めちゃくちゃすごい。ここですよ。これがこの、あの目立つのもいいですけど、こういう、あの、ね、ここが小ネタもいいですよね。ですね。お水は、まあ、お水はホテル、お水。お水ね、じゃあせっかくなので、これを使ってみんなあげてもいいですね。そうですね。どうでも本当はこれ、あの、炭酸水の方が、なるほど。プシュッ、プシュッと出ますんで。あ、なるほど。本当の、はい、空気の、ブレーキの感覚音みたいになると。はい、まあ、ただ今日は、お水ですが。はいはい、大沢くん、はい、プップって言ってください。プップ。あ、いたか、あかんか。そんな雑な感じ。空気なんですね、これ。ああ。じゃあ、ブレーキかける方ってことですね。そうですね、もう一回。じゃあ、行きます。じゃあ、行きますね。はい。ブレーキかける。シュッ。こうですね。あ、ほら、ブレーキ入れて、シュッ、非常、非常。おぉ、ね。あ、あ。もうちょっと言いますね。でも何週間して。はい。すごいすごい。開けましたね。こんな感じで開けてみていただけるということですね。いや、素晴らしい。いや、すごいですね。こういう小ネタ、楽しみも。はい、聞けるということで、ありがとうございます。ちょっと待って。え？この本の、図書の中に。おー。ちょっと見て。ちょっと開けていいですか？見て。出ましたよ。西上さんの。電車を運転する技術ですよ。今度は発売中ということで、はい、置いていただいてるんですか？え、あの、トレインシミュレータールームですので、うわ、なかなか電車を運転する勉強できないので、うわあったらいいなと思って。これはすごい。私が感動して、こんなことありますか？ですね。実際にじゃあ、本当皆さん、シミュレーター、今後ろにね、はい、シミュレーター、こちらと、うん、使ってもらうために、はい、このページ見ながら、はい。ですね、あの勉強しながらだんだん上手くなっていく、まあ、そうありがとうございます。嬉しい。ちょっと他にもね、ほらあの東急沿線の本とかね、はい、まあ、本当に一日しばらくここに入れますね、はい、さあそしてこれですよ、はい、出たよ出たよ、これすごいですよね。旧作、これもだから古いやつってことですよね、はい、昔の絵、
方向幕ですよね。幕回し楽しいですよね。幕回しですよ、うん、それから右手真ん中ほらこのエンブレム、はい、コーポレーション、もう今でこそね東急レールウェイですこうなりましたけども、はい、これ以前のやつとかですね、はい、実際に電車に貼り付けてられたもの、うん、おー実物大ですそして下ねこれは駅のそうですね、あの一本の行き先の方案内版ですね。武蔵小杉横浜ってことはこれもしかしたらこれ自由が丘ぐらいかな、うん、ですね、自由が丘がねそのあたりのところかなっていろんなところからこう入ってくるとですね、はい、いやだってここは多分もしかしたら自由が丘としてもちょっと後ろパッと見てもらったら、はい、こう田町とか急に出てくるんですねこれすごいよね。これは古戦時ですよね、はい、も古いものでまだここにあの副都心線もないですし、本当だ、はい、もっと手がかりになるのが、はいはいはい、あの目黒線が武蔵小杉で止まってて、おお、はい、今広島線で、ね、で今度この後は新横浜まで、そういうことですよね、はい、当時だからね、あの線区の頃ね区間が、はい、区画が変わりましたもんね、はい、でこっちのこの辺の写真は2004年の1月まで、はい、豊子線が桜木町まで話してましたんで、はいはい、その時の歴史を感じていただこうということで当時の桜木町駅の写真ということですね。ちょっともう今で横浜がねじゃあどんな感じかというと、天気がねちょっとあれなんですが、はい、ですけども楽しんでガッと開けちゃいましょうか、はい、こうですかね、はい、はい、せーの、あー、うわー、すごいちょっと待って、ここもめちゃくちゃ面白い。この車のドアは熊本駅が開きますから、ね、ドアカットのシールがね、はい、あの貼ってるとこですね。線はちょっと、ここは若干線は違うんですよ、ね、違いますね、宮戸屋ですんで、こっちが面白くて、ちょっとまずの景色より先に注目してしまったというところですけども、わもう景色ですよ、はい、もうせっかくまで、あのここ、まあ、鉱物はございますのでドア開けていただいていいですか、ドアカットしてじゃないですかね、はい、ドアカットなしでいただきましょう、はい、いやすごい、おいやすごいな、このビューはすごいな、どうなってるこれ横浜の景色を見上げる景色ですね、一望ですね、すごい、ちょうど観覧車、あ、はい、見上げる観覧車、はい、あってそれから、はい、こうやってぐるっとこう見てほらあとランドマークの方ですよね、はい、6A、あ、わからなかった、乗りたいって言ってたやつ、はい、その向こう側にと青い橋が立ってるのがあるので、そこが根岸線、はいはいはい、私は雨男なんで雨でもこんだけ十分楽しめる、すごいさらには多分夜夜景ですよね、楽しみ見るべきは、はい、夜の夜景はこちらです、どうぞどうぞどうぞ、はい、いや川原さんいろいろ見せてもらったわけですけれども、なんかまだ他にもあると、あ、はい、おすごい、あ、これはクローゼット、クローゼット、はい、クローゼットは、おお、これはこれはさよなら桜木町駅、2004年の1月30日、これ駅の方とかですね、はい、これも、はい、東急の駅の方、はいはいはい、本当に違うから、東急さんならではのね、はい、写真ですね、いやーいいですね、はいはい、ちょっと私はこっち気になもう一個ですか、もう一個あるんですけど、それどうしましょう、今日はあの泊まっていただいた時に気づいたらいいかなみたいな、本当ですか、はい、じゃあひょっとしたら気づかないで終わっちゃうかもしれないじゃあ一つは本当に秘密のままでいきますか、はい、はい、じゃあ、それ秘密で、じゃああったら、はい、あのちょっとレポートしときます、はい、ね、見つけたらね、はい、じゃあね、忘れてませんか、一番のね 本題、はい、本題です、このルームの名前は何でしたっけ、トレインシミュレーション、トレインシミュレータールーム、シミュレータールームです、シミュレータールーム、シミュレータールーム、はい、トレインシミュレータールームってことはシミュレーターに行きましょうよ、はい、本丸がまだね、はい、本丸がこれですよ、メインは、はい、運転席の方にやってまいりました、来ましたよ、河川90軽運転シミュレーターということでね、うわほら見てください、これ本物の実際の東京の電車の数
カーの具合とかね、このね、東急のっていうのね、ハンドルなわけですよ。でもだってもうちょっと使い込まれたカードで ね、今まで運転手さんがね、こう握ってこられてね、歴史ある仕事してたって感じですよね。で、見てくださいよ、東横線、それからデート線、大井町線選べるということで、3つも選べるわけですけども、どうですかね、どこがいいかな、おさん。そうですね、やっぱ横浜なんで、うん、豊横線の方が。そうよね。せっかく横浜に来たんで。はい、じゃあ選びます。黄色いボタンを押していただくと、こういろいろ選べるんですけども、はい、で豊横線ということでしたので、あの、青いボタンを押していただくと設定で、はい、そうすると豊横線の渋谷から横浜まで、まあ、せっかく横浜なんで横浜入る、こちらどうです。でも寒いけど。いやー、まあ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 、西上さんね、元運転手なんで行きましょうかね、せっかくなんで、この妙蓮寺、はい、横浜間、はい、じゃあ黄色いボタンを選んで選んでいただいて、はい、行きます。じゃあ押しますよ、はい、スタートします。ポチッと、あ、来た、はい、あ、じゃあせっかくなんで手袋が始まる感じ、もうすぐ始まっちゃうか、そっか、あ、そっか、もうすぐ始まっちゃうんで、停止があれですよね、停止がなかったですけど、時間もあります、はい、すいません、はい、大事なやつ忘れてました、はい、手袋をね、つけていきますよ。いいですね、この軍手方式のやつも、はい、行きます。はい、了解です。じゃあ、ね、切り替えを、切り替え全員中止、よし、あ、いいですね、空気の考え音も出ますね、はい、次、早く出発シートという声もね、出し持っていきますよもちろん、多分証拠、この声の出し方はね、各種違うと思うんですけど、リアルですね。これ実際の映像ももちろんね、元にしてると思うんですけれども、うわー、いいですね。あ、これは没入感ありますね。もう運転してる感じ。そしてね、これあの、分かりにくいかもしれないですけど、ここにベッドマン装置、このカチャカチャついてます。いやー、もうリアルです。あ、こうピーってなったってことは多分近づいてくるかな。どうかな。来た。80まで行きますね。車内信号80ですね。行きます。800m ぐらいの経路、蛇行でもいいぐらいですね。もう上がっちゃうので。はい、下り坂は 25% があるんで、あ、今ちょっと当たりましたね、SC。まあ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 。あ、そういうことですね。多分、あ、今 5% になって、ちょっと。あ、ほら、見て。もうすごい。ほらほらほら、あの、保線の係の人も旗振ってました、ね、はい。そういうのがね、あるわけですね。あ、どうでも。やっぱり迫ってるということももしかして、あ、駅か、はい、よし、停車8両、ちょっとじゃあブレーキの位置もわからないので、とりあえずこんな感じでどうでしょうか。ブレーキ5を持ち持って停止位置証が見にくいぞ、どうかな、この赤い丸のところが停止、今ピンク入ってるところですね、はい、さあどうですか、こんな感じでどうですか。78cm、あ、すごい、まあ、最初にしてはまずまずじゃないですか、素晴らしい、あー、ちょっと決めてるぐらいいきました、よし、いいよし、ね、後ろでかぶりついてます本物のマスコンこれでやると、ね、もうやっぱり運転してる没入感に得れるんで、リアルですね、いらんなち、シンコすませんあかんわ思った以上にスーッといってしまった、いやー難しかった、これちょっとまたあの夜、はい、リベンジやりましょう、そうですね、これあのちなみに、はい、何回でもやり放題ということですよね、いましたよ、出ました、すごい旧5000系ということですね、緑の方はこちらほうれん草の、ほうれん草ね、はい、あ、パンタグラフもしっかり作ってますね、すごい、大根で作ってます、大根、はい、いやーいいですね、そしてほら見てこれ、はい、これソースで、はい、鮮度の方が、バルサミコのソース、これ結構お子さんとかにこうさせないですか、おー、みんな大喜びです、おー、あ、そうですよね、ただ、はい、あの、お子様より大人の方が来てる、ありがとうございます、いただきます、これ手元、はい、見て行くで、ちょ、取りますね、もったいないけど、すごい
あーでもほら見て、ちゃんと一応線路から引き上げられました。おいしい。ほうれん草の味もそうやし、バルサミコソース非常に効いております。これがね、袋包みの、はい、じゃあいくよ。こんな感じでこうなってるか。デデン、うぅ、やるなにやすい。結構彩り、ほらすごい、結構種類たくさんじゃないですね。うわこれすごいね、魚介類。うわ美味しそういや、いいですよ、ね、いや美味しそうですね。これを見て、ホタルイカ入ってました。かわいい。かわいいね。いただきますね。はい。うん。全部おいしい。いいですね。はい。パーン。すごい。メインディッシュ。おー。と、網焼きにした牛フィレ肉温野菜添え。おー。いただきます。はい。やっぱりお肉からかな。はい。あが厄介、ほら、見て。ああ、美味しそう。ソースをちょんちょんとつけて。はい。いただきます。はい。どうですか、お味は。顔がほころんでますよ。めちゃくちゃ柔らかい。本当ですか。いただきます。はい。うん。美味しい。いいですね。デザート。やっぱ来ましたよ、はい、モンブランやの、はい、うわーおしゃれなモンブラン、すごいっすね、クリエロってさ、おいしそう。いただきます。はい、うん、どうですか。もう今日9月入ったんですけど、はい、秋の訪れを感じます。ああ、いいですね。というわけでね、シミュレーター台の方にやってまいりました。イエーイ。川村さんのね、はい、一緒に、見学、線路見学させてもらって、そうですね。大体もうね、東横線つかめましたね。はい。よし、行くよ。じゃあ、さっきとね、はい、せっかく教えてもらったらさっきのとこ行きましょう。はい。妙蓮寺から横浜。はい。行きましょう。次、田町、出発進行。よし。よいしょ、楽しんできた。ちょっとやりたいじゃん。やりたいです。それに楽しい。よし、最高。リセットできひんのは。そうですね。まあまあ。そうね。最後。65%になる。はい。このままない。疑問の端末に着きますよ。どうもね、はい、もう早め早めブレーキ取った方がいいからね、はい、70、初速だから72ぐらい、早いように見えるかもしれんけど、はい、こんなもんちゃうかな。ですね。決まったね。すごい。端末さっき失敗したやん。はい。12センチ。はい。めっちゃ綺麗に行きましたね。いや気持ちいいな。はい。次横浜出発進行。さあ行きましょう。さあ、横浜ですね。はい。私たちが今います。まあ、正確にはもう港未来ですけど、横浜というエリアにね、はい、突入します。いいですよね、いいですね、横浜。本当に素敵な街だと思います。横浜、ガソンガーデン。
あれじゃクレイジーケンバンド好きだね、うん、横浜といえばクレイジーケンバンド、はい、とりあえず60まで落としてこれ終点の駅なんでやっぱりこうどんどんちょっとずつほら引き続く APC が張ってる、はい、そういうわけじゃないかな、そういうルールね、マリア、そうですね、いいなぁ、楽しいなぁ、いいですね、結構あるじゃないですか、いいけど、だいぶガチャついたけどいや、綺麗に飛んだ、最後、おー、おいっせち、あー、どうでした、まあまあ、うまいこと決まったんじゃないですか、そうですね、うん、どっちぼっちね、はい、全体的に全体的にうまいこと決まったでしょ、はい、よし、楽しかったぜ、次楽しかったです。ありがとうございます。ちなみにじゃあ、はい、あのどうでしょう、ホテルこの、はい、いつまでこのお部屋はこのコンセプトでみんなで運転し、はい、取り締めるためのことなんですけども、はい、今年の11月の末まで11月末、はい、あの販売の予定でございます。はい、でとりあえず今9月いっぱい販売をしておりまして、はい、10月、11月の販売については9月の下旬ぐらいにホームページの方でご案内をさせていただきますので。9月の下旬の方に、公式のホームページがご案内ということですね、はい、ちなみにこのお部屋、はい、このループ一部屋、はい、ってことですね、はい、プレミアムなルームになってるわけですよ、でなんか料金とかも、はい、ありますか、はい、ご一泊大人2名様で夕食と朝食がつきましてお二人様合計で税金サービス込み38,500円で、おお、いいですね、ぜひよろしくお願いします、いやこれはね価値ありますよ、ただただホテル泊まるだけじゃなくてこのトレインルームを楽しむというね、そちらがもう何と言ってもこのプレミアムなわけですから、ご家族で来られても楽しいですしね、ご家族の方、小学生とか、あのまたそういうベッド、エクストラベッドとか採用できますしってことですよね、もちろんお一人でもお泊まりいただけます、本日の動画は以上になります、チャンネル登録高評価よろしくお願いいたします、そして横浜ベイホテル東京さんもよろしくお願いいたします、というわけで、じゃあ最後出発しましょう、はい、してみますと、せーの、出発進行、チャンネル登録高評価よろしくお願いします、ちょっとどうしました、最後見て、はい、見つけたよ1個、え、あ、これさ、はい、ここ、こっちこっちこっち、はい、閉めるやんか、はい、ほら、おっと、これちゃう、おこの車のドアを戸越し越えてるわけで、これ隠しやね、これですね、完全に多分さ、完全に入ってたの、これのことですかね、これやったね、はい、これ1本取られました